はい、どうも、ラグナロクの伊藤と申します。まあね、疲れ切って、頭ガンガンゲームしてる最中なんですけど、はい、まあ、喉とか鼻とかもちょっと危ないかもしれないんですが、できるだけね、聞きやすく話していこうかなと思います。さあ、今回はですね、ゲーム実況ではなく、こちらの、チャット型小説、チャット型小説アプリ、発音おかしいわ。チャット型小説アプリというものをね、まあ、実況というよりは、まあ、読んでいこうかなと。朗読ですね。朗読、まあ、朗読っていうと読み聞かせみたいな、なんか違うんですけどね。実況とちょっと変わっちゃいますけど、はい。やっていこうかなと思います。さあ、今回どれを読んでいくかというと、まあ、ちょっとね、色薄くなってると思うんですけど、こちらの誰だというね、ホラー、短編、パニック、復讐、いじめと、ハッシュタグが非常に面白そうなのでね、今回はこちらを見ていきたいと思います。はい。インストールしたばっかでね、ちょっと一回形式を確認しようと思って、まぁ、あ、ちょっと一回開いたんで、まぁ、あ、ちょっと今ね、色薄くなってたんですけど、はい、ここから始めていこうと思います。そしてですね、1回目の、これが1回目なんで、ちょっとね、容量がね、どのぐらい持つのか、ちょっと心配なので、まあ、これ短くても、1回それで終わったら、今回はこれで終わりにしようかなと思ってます。今のところは。はい。今のところは、はい、出ました。まあいいや、はい。何のネタかを、説明するのが大変なんで、はい、スルーで。さあ、前置き長くなってしまいましたね。誰だということで、ホラー要素が強そうですね。来月のゼミ、来月のゼミ合宿なんだけどさ、うわ、もうそんな時期か。サキとリン、どちらも女性ですね。うわ、もうそんな時期か。行きたくないよ。あの施設めっちゃ虫出るし。そんなあなたに朗報です。なんと1年のももちゃんの親戚がやってるロッジ。格安で貸し切りにしてくれるって。あの海沿いの写真で見たけどすっごい綺麗なロッジだった。この時期全然お客さん来ないし、安く貸してくれるんだって。ラッキー。教授にはもう許可取ったから、あとはゼミ生の多数決取って決めようと思うの。賛成賛成賛成。いや、その、天神天神天神みたいな言い方すんなよ、お前。おい、頭回ってねえじゃねえかよ。ちょっとね、反応が遅れるというね、疲れてるせいでしょうか。疲れてるせいにしてはいけませんね。動画では疲れを感じさせない、感じでいかないといけないですから。はい。じゃあ決まったらまた連絡するね。おう、っていうことは、合宿の先をももちゃんの家、ももちゃんの、まあ、ももちゃんを通した、まあ、施設をね、借りて、合宿できるみたいですね。はい。辛いよ。そっちは楽しいんでしょうね。あ、そっちは楽しいんでしょうね。冬とはいえさ、海辺の綺麗なロッジでみんなでお泊まりとか、楽しすぎてチャットも見てないってことが、ああ、羨ま。どうして来なかったの？え、ひどい。やっと読んだかと思ったら嫌味？インフルになって行けなくなったって。昨日泣きながら電話したじゃん。おかげで計画がめちゃくちゃなんだけど、ああ、ちょっと険悪ですね。え？サキちゃん。サキちゃんがどれかは知らないけど、友達は全員閉じ込めてるよ。おー、来ましたね。一気にこのズワッとくる感じね。いいですね。まあおそらく誰かが、この合宿、まあ施設ですね。施設に入った何者かが、サキちゃんたち全員をまあ、監禁か閉じ込めてるんでしょうね。監禁して閉じ込めてるんでしょう、おそらく。で、今、さきちゃんの、LINE から返信してるんでしょうね。このりんちゃんが。はい。は？何言ってんの？てか誰？誰だ？怖いですね。ここで来ると。
タイトル回収。意味わかんないんだけど。昔さ、中学の時に給食にチョークの粉混ぜたの覚えてる？え？あと机に墨汁ぶちまけてくれたじゃん。すれ違いざまに足をかけたり、水泳の授業で撮った水着姿ネットに流したりしたじゃん。全部私があなたにやられたことなんだけど。懐かしいよね。覚えてる？ちょっと待って。返事ないけど、もしかして名前忘れちゃった？ああ、じゃあ頑張って思い出してね。思い出すまで友達一人ずつ殺すから、急いだ方がいいよ。何言ってんの？やめてよ。自分は私がやめてって言ってもやめてくれなかったよね。おーい。どうした？斉藤優子。当たり。卒アルでも引っ張り出してきたのかな。時間かかっちゃったね。あれだけのことしといて名前忘れるとかほんと最悪だよね。みんなは？二人間に合わなかったよ。何したの？うわ、偉そう。未だに自分の立場が上だと思ったりする？そんなことありません。だよね。じゃあみんなを無事に返す代わりにやってほしいことがあるんだ。もう完全に先に、もう、取られてますね。何？自分の彼氏に昔私にしてたこと全部チャットして。本人今ここにいるし、ちゃんと確認してあげる。自分の彼氏に昔私にしてたこと全部チャットして。自分の彼氏に、凛の彼氏に昔私にしてたこと全部チャットして。本人今ここにいるし、ちゃんと確認してあげる。え？リンの彼氏が今ここにいるってこと？ちょっと勘違いしてるかな、俺。でも、怖いっすね。いや、実際にね、いじめた相手とかがね、こうやって仕掛けてきたら怖いですね。斉藤優子でしたっけ？斉藤優子ってすごい名前ですよね。どこの地名とかやっていうね、斉藤ってね。はい。ゼミ内に彼氏がいてラッキーだったね。そんな、ああ、なるほど。彼氏も言っていたと。無理。彼氏と友達が大事ならちゃんとやろうね。待ってるね。送ったけど。うん、見たよ。彼氏どう見てしてる？ひどい、なんでどうして？うわー、今更そんなことよく言えるね。まあいいや。ああ、すっきりした。私の番はこれでおしまい。一人じゃない。何なの？ちょっと。数日後。ヤッホー、ゼミ合宿、ヤッホー、ゼミ合宿終わったよ。え、サチちゃん。そうだよ。どうした？どうしたって。チャットのログ見て。誰に言っても信じてくれなくて。警察に言おうとしても、ロッチの住所知らなくて。ログ見たよ。ゆうこちゃん、すっきりした顔してたよ。よかったね。は？二人間に合わなかったって。嘘に決まってるじゃん。さきちゃん。なんで？だって。え？知って。最初から全部知ってたよ。それに彼氏に全部言わせようって提案したのは私だし。そもそも優子に凛の相手を教えたのも私だから。嘘。どうして？リンさ、昔私のことハブって楽しそうにしてた時期あったよね。あれは謝ったじゃん。あの時はごめんねーの一言だけね。だって遊びみたいな感じだったし、リンからしたら遊びだったんだろうね。いつもそうやって人を傷つけて、自分はさっさと忘れてきたんだね。知らない。そんなの知らないよ。そっちが知らなくても、やられた方は忘れてないし、許さないから。親友だと思ってた人から裏切られてどんな気持ち？今、りんちゃんがね、ちょっと送ろうとしましたけど。あと、ゆうこちゃんの他にも何人かりんに復讐したいって言ってた。誰？さあ、とりあえず気が済んだから、私の番は終わり。バイバイ。怖え。怖っ。
いや、実際小学生の頃とか小さい頃にいじめられてたら将来復讐したくなるんですかね。よくね、こう題材でありますけど、怖いですね。R、 新しい、男か女かもわかんない。彼氏、こんにちは。さきちゃんから、ああ、これ復習したい人か。さきちゃんから ID 教えてもらいました。次は私の番なので よろしくお願いしますね。怖すぎるだろう。いつまで続くんだよ。てか、凛いじめすぎだろ、周りのやつ。一人にしたれ。一人も良くないんだけど、せめて一人にしたっけ。お前、どんだけいじめてんの、そんな複数のやつら。いや、逆に大抵いじめるときって複数人で一人いじめたりするじゃないですか。何人もの人をいじめるって結構、悪どいっすよね。結構もう、でもクラスの半分以上を味方につけて、はむか、なんかこう、何にも言えないけど、味方にもつきたくないみたいな奴らから一人選んで、どんどんいじめてって言ったみたいな。そういう状況なんですかね。こいつらの過去は。怖いっすね。いや、そんなこと普通ないと思うんですよね。まあ。誰？誰だ？2回目来ました。お、こうだ。ごめん。どう返事しようか迷ってた。前に俺に送ってきたあれのことだけど。お前が昔やってたこと。正直引いたけど。でも言ってくれて嬉しかったから、俺なりに受け止めようと思う。次はコウタの番なの。え？それって私を安心させて、騙すつもりなんでしょ？何言ってんだよ。うるさい、うるさい。近寄らないで。いや、近寄れないでしょ、お前。いや、この中で近寄れないでしょ。怖すぎでしょ。もう何が何だか分かんなくなってますね。裏切る前に警察呼ぶから。なんだよ、怖え。そっか。まあ、コウタも怖いよな。過去のこと全部知った上で、こんな風な態度取られたら、それは怖いわ。もう完全に、目減らってると思うよね。普通ね。うん、すぐ別れるわ、こんな。退出してせ、え？どういうこと？え？誰？ああ、次は誰の番なの？誰？誰だ？まあ自分から誰だっていう感じですね、最後。もう次の話言っちゃったし。なかなか怖い話でしたね。はい。まあいじめというものがね。あ、パニックもそういう意味でしたか。まあでも結構騙しのテクとしては上手かったと思いますね。さきちゃんじゃないな。斉藤優子とさきちゃんの連携プレイ。ももちゃんもいたのかな？あんまり最初の方ちょっとよく分かってなかったけど。ももちゃんと3人で行ってたみたいな。2人かな？ 3 人か。あ、違うか。さきちゃんと彼氏かな？彼氏を、もうやったよって言ってたのかな？斉藤優子は。その嘘ですね。その嘘が、まあ、うまかったと。すっかり騙されてましたね。まあでも、やった方っていうか、昔いじめたりしてた人って、今は、いじめ、あんまりしてないこと多いですよね。なんか、もう覚えてないみたいな。ずっといじめてきてる奴らは、なんかこう、小さい頃からずっといじめ続けてきてる人は、なんかこう、え？みたいな感じなんないけど、こう、え？みたいな感じになってるってことは、やっぱりね、まだ良識？善良の判断がこう、ついてくる時期あるじゃないですか。大人になってくると。あ、これはダメなんだな、これはいいんだな、みたいな。小学生の頃は、小学生ぐらいの時は、なんでしょうね。まだ分かってないから、もうやりたいようにやっちゃうみたいな。で、先生に怒られたら怒られたね。わ、怒られたとも言いながらも、また別のね、ことやっちゃったりして。
まあ自分も結構ありましたけど、まあそれはね、あの別の機会に話しますけど、別の機会にしますけど、そのいじめっていうものもね、うん、やっぱり、そういうの、まあ一種なんじゃないかなと。だからその、なんでしょうね、環境ですよね、やっぱりその、だから子供って、基本悪くないと思うんですよね、僕は。その環境、先生の教え方が悪いだとか、親のしつけ方が悪いだとか、こう、なんでしょうね、ちょっとこう、悪い他のね、小学生とかに、こう、そっちが、そういう人が近くにいたりだとか、うん、なんかこう、悪い方向に行っちゃう場合ってだいぶ多いと思いますね。うん。だからその、周りにいる人の環境で、やっぱり、もう、子供はだって、ね、まだこう、成熟しきってないわけですから、心が。まあ今もね、大人になったって別に心は成熟してないかもしれない人多いですけど、多いかもしれないですけど、うん、そういうのがありますから、小学生は絶対そうですから、うん、まあ自分はそうだと思ってますね。うん、だから、なんでしょうね、やっぱり、その小さい頃にね、その悪気はないと。悪気はないんだけど、なんかこう、墨汁ね、振りかけて、ね、いじめたりだとか、多分記憶、なんでしょうね。だから普通にもう遊んでるような感じですよね。だからサッカーボール渡されればサッカーで遊んでたけど、その環境、その、一緒に自分に従ってくれる友達と、自分の嫌い、ちょっと好きになれないタイプの人がこういたばかりに、こうね、そういうものがあったばかりにこういじめてしまったみたいな、うん、でその悪気がない時にやってしまったことが、まあ今になってね、こうやって帰ってくると、まあ、これに関してはでもその昔やったことをね今になってこうやるっていうのは、その完全にね、悪気があってやってますよね、こっちは。うん、この、さきちゃんと、斎藤優子は。うん、斎藤優子とかはもう完全にね、悪気があってやってるんで、うん、そこはちょっとね、まあ、良くないかなと。まあ、中学生ぐらいまでだったらまだ許した方がいい、まあ、仕方ないというか、しっかり謝ってもらう形にして、なんかこう、なんかしてもらうだとか、いや、あれですよ、怒ってもらうとかそういう話ですよ。うん、なんかしてもらうって別に。ね、それこそいじめ、だからいじめ、復讐みたいな感じは本当良くないと思いますね。そういう、小さい頃にやってしまったことって。まあ、一応自分もいろいろ覚えてはいますけど、うん、まあ別にそれでね、なんか、仕返ししようとは思わないですし、うん、したところでね、うん、まあ、何もいいことないんで。はい。まあ仕方ないですよ。まあ問い詰めるだけですよね。だから。うん、自分的にはね。皆さんは、そういう経験、あるでしょうかね。皆さんなりの、考えをね、ぜひとも、コメント欄に、書いていただけると、嬉しいです。はい。ぜひ教えてください。それでは今回はこの辺で終わりにしたいと思います。この動画が面白かったら高評価かチャンネル登録お願いします。どっちかでいいんで、どっちかはぜひともお願いいたします。また次回をね、次回、こういった形のものをやってほしいという方は高評価かチャンネル登録お願いいたします。気軽にね、感想やアドバイス、リクエストなどありましたらコメント欄に書いていただけると、私の身体能力が、アップするんで、ちょっと関係ないですね。心がね、身体能力、身体の心の心ですね。
身体能力がアップするんで、はい、上限がね、10ぐらい上がるんで、はい、ぜひともお願いいたします。はい、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。誰だでした。